歳の学生に対して20席使用を許し、他の会社ながら信頼性のある陸上自衛官としてふさわしい人材を育成するための教育を実施している防衛大臣にあたす教育機関です。ドリル展示の名数はドリルメジャー第3学年岡田健太郎生徒が26名で編成されており、ドラム隊9名を指揮するドラムメジャーが第3学年後藤直樹生徒です。演技終盤に空砲を使用します。大きな音が出ますのでご注意ください。それでは皆様、高校にあふれるドリル展示をしばらくの間お楽しみください。
皆様、高等工学校ドリル部に対し、今一度、声援拍手をお願いします。高等工学校ドリル部は、各中高地記念部でドリル検証を実施しており、今年度は下志津駐屯地の他にも約10個の展示が予定されております。また、3年